皆さんこんにちは、ようこです。今回は船券勝負企画。尼崎ボートレース場で行われたボートレースオールスターに挑戦しようとしたのですが、場所が変わってボートレース多摩川です。今回は夫婦船券対決をしようと思います。まずはルール説明。基本的に1レースあたり100円1点の勝負。自信がある勝負レースは前後半で1回ずつ2点以上買っても OK。 どうしてもという場合は1点200円以上投じても良いですが、上限はそれまでに得た払い戻し金までです。このように大きく損をしない範囲でうまく転がしていけば大勝ちも可能なルールとしました。こんな感じで対決スタートです。1からのインコースから123ダッシュ456の進入です。3番のマスターがいいスタート。4番の赤羽はへこんで1周の第1ターンマーク。自らは1番浅田が逃げて、2番の小林は差しのハンドルをバックガーへと抜けていきまして、トップ高層はまくり出して5号艇の渡辺、さらには内6号艇の高橋もおります。そして3番のマスターも展開に進んでいく中、ビンクラは6番の高橋が一歩優勢。スタートは正常。1周の第1ターンマーク、6番の高橋がまず回っていきますが、小回りから3番のマスター、しかしここは6番の高橋、6番の高橋がトップに立っています。そして2番線後方は外前から5番の渡辺で6号体制が戻ってまいりました。後方内側に進むのは10秒切ってインコースから123ダッシュが456進入3レース。5番の岡部がわずかにトップタイミングか。4番の白部タルから仕掛けていきまして、スロー勢をスーッと叩いていった。あとは5番の岡部のまくり差しバックガーに抜けていきます。トップの争いは4番の白部か5番の岡部か、この両者が並んだ。スタートは絶対正常。その後方で1番の吉田が残すか、3番で一歩優勢もすぐ内側から263この辺りが追っています。トップ争いは5番の岡部がまず回っていきまして、4号手の白津が外を全速で追っかけていきますが、5番の岡部が抜け出しました。4番白津が追走。3番では1号手の吉田が小回り2番の亀山などをかわしていきましたが、さらに後ろもついて6番の庄司がまだ1番吉田を切り下げています。さらに後方は3人前は5番の岡部と4番の白津です。そして1番の吉田が3番前回、続いて6番の庄司に若干の遅れで、これで上位が確保です。100m ホールの横あたりです。インコースから1246ダッシュが到達。スタートが出ました。トップスタート1番の原です。一瞬の第1ターンマーク、人気になるか。原の陰線2番の平石、人気の中心が引くも差し切れず、バックガーへ抜けていきまして、トップ後方は原です。スタートは前提正常。これを追っていきまして、まくった4番の小林がアビラスの開いたところをまくり出して、3番田中に刺した2番の平石、内側から234と並ぶ1番から次に左右接近、刺した6番の浜田、この小回りとマークへ続く2番の平石、あとは3番の田中がインサイド、4号手の小林が握っていきますが、3番の田中若干出口突っかえて、まだまだ外から4番の小林も追いすがって同体という状態です。スイートラです。先頭は1番の原、序盤の第5番の高浜という一戦、3連単を抑えに上がる2番の土屋スローゼ、ピンから125ダッシュが最優先です。スタートしました。2番の土屋へ先に覗かせました。一周の第1ターンマーク、ピンから1番松村逃げる2番の土屋が、ここはヒートの差し切り、5番の高浜狭いとこ差しハンドルバックが抜けていきますが、ここは1番の松村がトップに立っています。スタートは前提正常。そして
番のサイトのサッシが入って単独の2番手、5番高浜、まくり出しは現在揉まれています。外には6番森安、内側からは差した2杯、4号手の西村が2番手先のような旋回見せまして、前が詰まる3番サイト、外前があります。さらに内の方から切り込んで2番の内谷、さらに内5番の高浜、2番手争いは混戦となっていまして、3番サイト完璧に乗っ取られてしまいました。6番森安最後方、先頭は1番の松村、次に2番手争いは5番高浜を抑えて2番の内谷、空いたところを4番西村差しハンドル、バックが抜けていって4番の西村が差しから上がってまいりました。そして2番の内谷です。外を運んだ3番の最後の方が4番手となっています。現在上位は1番、4番、2番です。返す2番の内側ですが、前方の後席に変わってバタバタする4番の西村、内側から2号手の内側捉えきれるか、4号手の西村も踏ん張っていますが、両者の内側からは3番の斉藤も再び2番手の位置に肩を並べてまいりました。最終周回に入っていきます。先頭は1番の松村、人気に応えて現在トップ後頭、続いては4番の西村が回っていく、差しハンドルで2番の土屋や内々になった3番斉藤ですが、現在2番手は2号手の土屋、2号手の内側が上がってきました。4番の西村は現在3番手です。まだまだ2、3番手。それではランチタイムにご当地グルメレポ。今回はポートレース多摩川のレストランベイキーで愛されている名物料理牛すいをご紹介します。テールスープに牛すじ肉がどっさり乗っかっていて美味しそう。食べてみた感想を聞きましたが、スープは見た目よりあっさりしていますが、普通のお雑炊よりもコクがあって飲みやすかったそうです。キムチの辛みでアクセントをつけるのも美味しいですし、トッピングにニンニクを入れることによってどんどん食が進むんだとか。お腹にも優しいですし、寒い冬には温まりながら、暑い夏は汗をかきながら美味しく食べられる一品です。ポートレース多摩川にお越しの際はぜひ召し上がってみてはいかがでしょうか。堂々の逃走です。スタートは前提正常、これを打っていきまして、まくった5番の大橋か、あるいは内3番の大亀か、2番手の手です。でさらに後方で6位ラップの最高峰4番マイケル浜田を踏み込んで1周の大事なマーク、その4番岡本がじりじり覗いて出ていきます。まくった4番の岡本バック側と抜けていきますが、トップ逃走していくのはその4番の岡本か、踏ん張り決めて1番の杉です。4番岡本トップ、そして1番の杉とこの両輪です。スタートは前提正常、6番の斉藤、4番の関谷が踏み込んでいきます。特に1周の大事なマーク、逃げる1番の素人を2番の増田切り込めず、中割っていく3番原に4番の関谷、バックが抜けていくこのトップ争い、3番の原が捕まえかけています。外に1番の素人、この辺りのトップ争いを追っていく4番の関谷です。後方探偵256、スタートは前提正常、2周目内を取る3番の原がまず回っていきました。1番の素人は差し半分でホーム、ちょっとここは3番の原が流れて、スタートしました。大ダッシュを入れてきたのは4コース方から4コース6回から1番5位一気に締めていこうと、しかし1回から2コース抵抗が右手龍太、先に回った1コース6松井に、そして座る3コース6西島、相手がからは5コース6コース4コースが続くが、1コース逃げる押し切った1コースは松井、2番手1番手からは6コースが桐生純平、外から4コース6回からなおスタートは正常でした。2番手移り出して先頭は1号艇松井茂、2番手内から5号艇太田が座る、3号艇茂、6号艇前線艇は桐生純平で、大野戦2番手は6号艇桐生、4台艇は1番6番内4台艇、3番手から5号艇太田、4番手以降3号艇2号艇4号艇となっています。2周の1番後トップでクリアは1号艇の松井茂、2番手の推内から追っかけていく5号艇、6号艇が少々長アクシデント、5号艇が落ちてますとか、上位回転一番高まったでしょうか。結果発表、勝負を終えて払い戻しの時間です。
前半の高配当のおかげで旦那さんの勝利でした。こんな感じで私はお出かけできませんけれど、全国いろいろなレース場で対決企画やっていきたいと思います。また大きく勝てた時は視聴者様にご褒美ご当地プレゼントを買ってきてもらいますので、夫婦ともども頑張っていきたいと思います。そしてそして、これからもボートレースも楽しむ競馬予想チャンネル陽子予想にコメントチャンネル登録で応援をよろしくお願いいたします。